これから毎日一番好きな食べ物一つしか食べられないか、一番大好きな食べ物一つが食べられないけどそれ以外の食べ物は食べられる、どっちの生活がいいですか？後者ですね。うん一番好きな食べ物はみたらし団子なんで、みたらし団子がない生活は悲しいですけど、別に三色団子もあるし、確かにあんこの団子もあるし、団子ばっかりなんですけど代わりは効くかなと、迷わないですね。そっちの方がいいってことですね。ありがとうございます。